いしょ。はい。はい、皆さん、こんにちは。カズプレーンです。今日はですね、フォルツァのですね、はい、正月初フライトに、来ました。昨年は皆さん大変ご視聴いただきまして、ありがとうございます。またいろいろなですね、方からの、ご視聴いただきましてね、大変勉強させていただいております。今年もどうかよろしくお願いします。はい。じゃあ、今日はね、はい、元旦ではないんですけどね、昨日はちょっと天気がね、良かったんですけど、ちょっと買い物行っちゃいましたんでね。はい、今日が初飛行になります。事実上ですね。はい、それではよろしくお願いします。はい、OK。エレベーター、ピッチ、エルロン、OK。ハンチング出てますね。はい。ちょっとハンチング出てます。ラダーのプロペラをですね、はい、T-Rex の450と同じタイプの、ものに切り替えました。まあ、これ関係ないと思うんですけどね。ジャイロが、ちょっとあれかな。感度が違うのかな。ジャイロセンス。GY、50% ですよね。特に問題ないか。スロットルカーブ。はい、特に問題ないですね。0、25、50、75、100。ピッチカーブ。マイナス35、マイナス10、プラス44。センタープラス44。はい、一番最後は100。まあ、特に問題ないな。はい、OK。もう一回飛ばしましょう。ラダーが揺れますね。やっぱジャイロ感度なのかな。ちょっと上げるか。60。ラダーの方だけちょっと上げました。エルロンエレベーターこのままです。さあ、ちょっと。下げた方がいいのかな。今全部ジャイロは、3つとも全部 50% なんですけどね。ラダーだけちょっと今60に上げてみました。あ、ダメだ。揺れる。
下げた方がいいのか。AVC ってなんだ。45。はい。ジャイロをね、45%、ラダージャイロをね。これどうかな。まだ揺れるな。40。あんまり下げるとダメだね、きっとね。どうでしょうか。あ、少し良くなった。
なんか変な音だね。カタカタカタって何の音だろうね。